ハイフォアラート76続きやっていきたいと思います。本日5月2日ですね。よろしくお願いします。ユーティリティなんか確認していきましょう。キャップ250と、あとね、バンドルが昨日から追加されてんだよね。見てなかったわ。ちょっと確認していきましょう。消防隊長。バックパックかわいいね。あと暖炉。いいね。はい、そんな感じ。あと、バラ売りですね。はい、じゃあ始めていきましょう。よろしくお願いします。はい、本日もウルースバーク駅から始めていきます。サバイバルテント側の方に移動して、よし、じゃあ確認していきましょう。出入りね。ムカコアラの3、アルコール飲料摂取する5、イベントを完了する1、クリーチャーを倒す中2、モールラットを倒す5、ワークショップまたはキャンプに作物を植える5、変異者敵を倒す10ということですね。はい、あと、この辺、デイリーオプスあと1回と、イベント1回になっております。デイリーチャレンジ完了するあと2日分ですね。今日とあと1回ということですね。じゃあ、始めていきましょう。よろしくお願いします。はい、アルコール飲料摂取する後、達成です。はい、ワークショップまたキャンプに作物を植える後、達成です。あとついでにぬかコーラの3も達成です。はい、イベントを完了するベックリー鉱山のね、防衛戦ですね。で、達成になります。はい、デイリーオプス作成してみました。本日はワトガになって敵派閥エイリアン弾力性等鋭い姿勢になります。よろしくお願いします。よし、じゃあ、終わらしていきます。はーい、転移した敵を倒す10達成です。はーい、パブリックチームでデイリーオプス達成する2も達成です。はい、じゃあ、戻りまーす。はい、モールラットを倒す5達成になります。そんな感じでデイリーすべて終えました。モールラットに関してはベックリーこの辺の防衛戦もありましたし、あとウェルシェキ集落越えてこの辺にもね、ウルトラマイトっていうのがいて、それも対象になりますからね。そんな感じで今回は、あとね、オプスも終えれたし、今回はここで終わりたいと思います。お疲れ様でした。ありがとうございました。